はい、皆様おはようございます。バナナも大好きバナナモです。関東のお庭で、無肥料無農薬でお野菜を作ったり、熱帯植物を育ったり、近場で野草を摘んだりというような植物との触れ合いをお伝えしていく、そんな動画でございます。今日はですね、ようやく秋の準備ができてきましたので、その辺のお話を伝えたいと思っております。今日もよろしくお願いいたします。はい、ちょっと畑のご紹介をしたいと思います。ようやくですね、耐寒性のないバナナの鉢上げしてすべてですね、ベランダの方に堆肥しましたので、やっとこの辺が開けてきましたので、畑をですね一度掘り起こして柔らかくしました。そして、まだですねここにどんどんと、野菜を植えていくんですけども、こちらにあるような種がですね発芽してきましたので、これらの苗がそれなりに大きくなったらですね、こういうところに植え付けていきたいと思っているんですね。やっぱり今暖かいですからね、結構発芽しましたね。こちらが豊漁大根ですね。こちらはですね、台風が来るということで、種を植え付けてですね、ちょっとあんまり光が当たらないベランダで1週間過ごしてしまいましたので、ちょっとひょろひょろなになっちゃいましたね。それからこちらは白菜ですね。すごいですね、1週間でこれだけになりました。キャベツもこういうふうに芽がいっぱい出てきましたので、今日はこれを間引いていきたいと思います。それから、ベランダで育てていました赤タデですね。だいぶ花が咲いてきましたので、これもですね自然に種を落っことして、また庭に自然に入るようにですね、庭の真ん中に持ってきました。これで自然にですね、種をこぼして、また来年、これ一年草ですのでね、前回は昨年はですねこの種を採取して植えたんですけども、採取した種なかなか発芽しなくてですね、自然にこぼれたところの方が発芽がやっぱりいいようなんですね。前回もお伝えしたように、もしかしたら、種寒さに当たらないと発芽しにくいのかもしれません。そういうこともありまして、庭の真ん中に置きました。それから同じようにですね、畑が空いてきましたので、オカボもですねもうちょっと日に当たってほしいので真ん中に持ってきてます。それからシソですね。シソ、白い花が咲いてきましたね。こちらもそうですね。畑を掘りましたけども、このようにシソとかですね、それから大根、こういうふうにある程度大きくなったものは周りを掘り返さずにですね、そのまま残しています。こういう感じですね。はい、これらの収量は多くないので、もしかしたら垂れ取り用にするか、それなりに大きくなった収穫も考えたいと思うんですけどね。それからここにある小型のですね超矮性のバナナも全部掘り起こしました。これでようやくですね畑も秋の準備ができるというところでしょうか。それからそろそろですねこんにゃくが枯れ始めてきましたね。こういう感じで斜めになってきましたね。葉も黄色くなり始めています。こういう感じでへたってきましたね。こんにゃくもそろそろ枯れ始め、また来年の春顔を出してくると、そういう繰り返しになります。それからじゃがいもですね、3週目になりました。急にですね芽が出てきましたね。このように出島が大きくなってきました。どうしましょうかね。本当は芽を摘んで2本ぐらい残してですね大きくするっていうのが恒例のやり方なんですけど、とりあえずこのままやってみましょうかね。秋口のじゃがいもはあまり収量多くないと思いますので、多分できてもちっちゃな可愛らしいコロコロとした今だけになると思いますので、このままちょっとやってみましょうかね。10A の方の出島はまだ小さいですね。こんな感じですけども芽が出てきました。またこれも見守っていきたいと思います。はい、今日はですねこの他に、玉ねぎですね、玉ねぎとそれから丘のり、それからニンニクをですね、植え付けたいと思っております。はい、大根もこのようにですね間引きが終わりました。それから白菜もこういう感じですね。また1週間後様子を見ながらですねもう少し間引いていって、大きな苗を育てていきたいと思っております。はい、こちらはですね、耐寒性のないバナナ鉢上げして、
一昨日くらいですね、台風が来ましたのでベランダに堆肥をしました。うちの場合はですね、鉢上げしてから特に葉を切りませんので、やっぱり若干ですね、下葉が黄色くなるんですね。まあこれはやむを得ないというところで、もう少しだったら元気を取り戻していくのかなと思っています。まあ、もうこちらの方はですね、秋の植え付けの準備をしてますので、ちょっとベランダのバナナ君はですね、ちょっと日がなかなか当たらない場所になってしまいましたけど、これはこれからまたここで養生してですね、元気を取り戻したところで、10月後半ぐらいにですね、家の中に取り込んでいくというような準備になってまいります。それから熱帯植物ですね、イランもですね、まだいくつか花が咲いておりますけども、このようにですね、花びらが散ったものもありますけど、そろそろこちらもですね、花が終わる頃ですので、これ結構実は高くなる木なんですね。なので、もう少し経ったら来週ぐらいにですね、上の方を少しカットして、切り詰めたいと思っております。それから熱帯植物なんですけども、なんとですね、このバナナですね、こちらはナムアサイダンというものなんですけど、この間台風で幹が折れちゃいましてね、ここから新しい芽が出てきたんですけども、なんとですね、見てみますとこれですね、どうもこれ止め葉らしいんですよね。周り、まあ出た葉は小さいんですけどね、これらの大きさから見ますと次の葉がこのぐらいの木大きさ、さらにこのぐらいの大きさということでですね、もしかしたらこれこれから開花しそうですね。まあこういう本当はナムアサイダンはもっと何メートルも大きくなる品種ですから、まあこれもまあこのあと花咲くかもしれませんけども、お花見で終わってしまいそうですね。ちょっと残念ですね。それとですね、以前から花が咲くかもしれないぞと言ってたこのナムアバナナなんですけど、ちょっとここでは見づらいので場所を移しますけども、ちょっと拡大してみますね。ちょっと膨れが大きいですけど、これですね、明らかにですね、葉が小さくて、ピンクの軸が見えますかね、赤くなっていて葉が小さくて、これはもう止め葉でしょうね。なので、やはりですね、このバナナ開花しそうです。まあ今の時期からの開花はですね、まあ異常気象で例えば11月ぐらいまでですね、25度とか暖かい日が続くんであれば、まあ、結実もある程度楽しみにできるんですけど、まあどうでしょうね。この止め葉、まあお花見まではできると思います。それから実ができる様子まで観察できるとは思うんですけども、これから寒くなりますので、まあ実が入らない、で終わりそうな感じがしますね。まあ、このようにですね、バナナはですね、日本の四季には関係なく、まあ、暖かい時に花が咲くというわけではなくて、株の大きさの規模によって、ちょうど規模の大きさがそれなりに達成した時にですね、花が咲くものですから、秋に花が咲く場合もありますし、それから春先に咲いてしまう場合もあるんですね。まあちょっとそういうことで、お花見ということで今回はですね、楽しみたいと思います。ちょっとね、実が食べれるぐらいに、実が入ると嬉しいんですけどね、まあこれから寒くなりますのであまり期待ができないという、そういう状況になりました。まあこのような状況でですね、ようやく秋の準備始動というところで、いろいろとですね、芽が出始めているというところでございます。皆様のところはいかがでしょうか。秋の準備、お庭、ベランダの方、種まきとかされてますか。これからまた冬の準備ということで楽しみがまた出てきますね。それではこれで失礼いたします。